種子島漁協が会見を開き、馬毛島の基地工事による漁業の制限やそれに伴う補償額などをめぐり、計画への同意に必要な組合員の3分の2以上の同意があったと発表しました。結果はどうなったかというと、243名です。この結果を見たら、ね、一部消滅、要するに協力をいたしませんということになったわけです。アメリカ軍の訓練移転と自衛隊基地整備の計画が進む西之表市の馬毛島では、先月12日から島内で基地工事が進んでいます。工事の影響で島周辺の海域では一部で漁ができなくなったり制限されることが見込まれていて、防衛省はそれに伴う漁業補償金として種子島漁協に総額22億円を提示しています。これに同意するかどうか、種子島漁協が組合員279人に文書で確認したところ、集計の結果、漁協の定款で定められた計画への同意に必要な組合員の3分の2を上回る243人の同意があったということです。大きな制限を受けたらやっぱり漁ができるかどうかは不安になります。しっかり話し合っていかなければならないと思っています。漁協は今月24日に臨時総会を開き、そこでも3位が確認されれば漁業補償金22億円の具体的な分配方法などを検討していくということです。